じゃあ、第2ヒントいきたいと思います。そんなに中をかき回したら、溢れる。はい、第2ヒントです。はいはい。本当にさ、これほったらかしにされると本当辛いよね。ヒロ君エロいぞ。うん、頑張ってるのにな。はい、ということで、じゃあね、元木くんがまだちょっと時間かかってるから、じゃあヒカルくんに聞いてみようか。ほんの素直に考えました。うん、はい。はい。じゃじゃん。受けせい。素直すぎます！だってなんかいい芝居してたよ。ありがとうございます。受け声優受け声優おかしい。確かに、やり方はそうなのですが、多分おそらく受け声優という答えは出てこないと思います。あ、そうなんだ。だってそれだとまんまじゃないですか。